九州会にお集まりの皆さん、大変お疲れ様です。ご紹介いただきました日本共産党衆議院議員、被爆地広島選出の衆議院議員、大平義信です。昨日から始まりました核兵器禁止条約締結のための国連会議、冒頭に発言をした被爆者である藤森敏樹さんは、原爆によって今日まで26,166日間被爆者を苦しめ続けている、同じ地獄をどの国の誰にも絶対再現してはならないと訴えました。藤森さんのお母さんは毎年8月6日の日、子どもたちを集めて涙を流しながら被爆の当時の実相を子どもたちに話したといいます。お母さんは、あんたらを同じ目に遭わせとうないからじゃと訴えておられたそうです。参加者の皆さん、何としてもこうした被爆者の思いに応えて、この国連会議を核兵器禁止条約締結のための国際的合意をしっかり勝ち取っていく、そのためにこの日本から大きな後押し、ご一緒に進めていこうではありませんか。一方で日本政府、安倍政権はどうでしょうか。冒頭に発言をしたままこの国連会議への不参加を表明いたしました。被爆者の思いに根本から背く、被爆者、被爆地、そして平和を願う日本と世界の多くの市民のこの期待と願いを裏切る、許しがたい姿勢だと言わなければなりません。岸田外務大臣は昨日の会見で、核兵器国と非核兵器国の対立を一層深めるものになるという意味で逆効果だと述べました。核兵器をなくそうという世界各国政府と、そして平和を願う市民の懸命の努力を逆効果だとは何だと、皆さん、私は皆さんと共にこうした日本政府、安倍政権の姿勢に満身の怒りを込めて断固抗議をしたいと思います。今日本政府がやるべきことは、核兵器国に核兵器禁止条約の締結のためのその協力をしっかりと正面から迫っていく、このことではないでしょうか。岸田大臣は一層対立を深めるというふうに言いましたが、一体この対立を作っているのは誰か。この間、度重なる NPT 再検討会議での国際社会が一致した合意を、核兵器をなくそうというこの方向への合意を、核兵器国こそがこの合意を裏切り、むしろアメリカのトランプ政権など核体制の強化まで謳っている、他でもない核兵器国ではありませんか。そしてそれをついそれに追随する日本政府はじめ、そうした追随国ではないでしょうか。そうだ、今こそ皆さん、日本のこの唯一の戦争被爆国である日本の私たちの運動で、この日本政府、安倍政権の姿勢を根本から変えさせ、改めさせ、今からでも核兵器禁止条約に賛成をし、そしてこの会議に参加をして、被爆者の声、平和を願う日本と世界の市民の声を代弁すべきだ、この場合ご一緒に上げていこうではありませんか。藤森さんがスピーチの中でご紹介をした4番目のお姉さん、建物疎開で676人の生徒が目に亡くなってしまった、このお姉さんが通っていた学校に私も高校時代通いました。広島の声を国会に引き続いて、皆さんと力を合わせ、被爆者の願い、国会に届けるために全力を尽くす決意申し上げ、連帯のご挨拶とさせていただきます。共に頑張りましょう。